そんなことがあったのか。すまない、何も覚えていないんだ、あの執政官の姿以外。私は何か言ってなかったか、お前に、お前たちに何かひどいこと。何も。軍務長はいつもの軍務長でした。僕らの誇りであるあの軍務長でした。体温。そうか、すまない。それは、ナミは常にお前のことを気遣っていた。お前には人並み外れた洞察力がある。自分なんかよりよっぽど優れた軍師になる。ナミは毎日のようにそう言っていた。臆病と言われたから。違うだろ、お前は優しい。優しすぎるがゆえに相手の気持ちを立ててしまった。そうじゃないのか。あいつは私に言ったよ。お前が導く優しさゆえに得られる勝利というものを見てみたいって。重すぎるとしても、これはお前が持っていろ。そしてそれを持っていつかナミに会いに行ってほしい。ナミさんに会いに。カデンシアの辺境、ファーレン岩窟洞を抜けた先にサフロージュの花が咲き乱れる場所がある。ナミが大好きだった花だ。最も鮮やかに咲いた一本の根元にそれを埋めてやってほしいんだ。優しさが勝利するということをお前が証明してみせてくれ。